落書きの教科書と言葉かり見てる俺、超高層ビルの上の空、届かない夢を見てる。やり場のない気持ちの扉破りたい。校舎の裏タバコ出してみ、しゃがんで固まり背を向けながら、この人も分かり合えない、大人たちを睨み、そして仲間たちは今夜家での計画を立てる。とにかくもう学校や家には帰りたくない。わからず震えている。15の夜に盗んだバイクで走り出す、行く先もわからぬまま、暗い夜の泊まりの中へ、心ステロステロと言うが、俺は嫌なのさ。退屈な授業が俺たちの全てならば、なんてちっぽけで、なんて意味のない、なんて